はい、カッツです。勝又です。今日最初のライブなんですけど、今大阪の今日前ですね、ハイジギャラリーで行われてる、オープンエキシビションっていう、展覧会、いつもの企画展とは違って、若手の作家さん中心に19人ですね、この作家さんが、出展されている展覧会があるんですけども、先生、その中で、造形大のですね、通信の、琴の葉で卒業したばかりの中澤聡さんが、出品をされているということで、ちょっとお話を伺いに、やってまいりました。彼が作家の中澤さん、はい、照れてるんですけども、卒業制作とはですね、また違ったあの作品を展開されてるので、ちょっとお話を伺ってみたいと思うんですが、中澤さん、こんにちは。すいません、撤収前に伺いまして、ネットとかでは私はなんとなくお聞きしてるんですけども、でも初めて見る方とかはどういう作品かわからないと思いますので、もしよければちょっとお話しいただけるとありがたいんです。はい、都市に、生えている街路樹っていうのは自然を壊してそこに街を作って、そこにまた自然を植えるという人間のエゴというか、そういう、いびつな形を行っているということにちょっと疑問を覚えて、そういう状態の人間を植物はどういう目でこちらを見ているかという疑問から撮影しています。葉っぱ越しに撮影しているので、葉っぱ虫食いの葉っぱなどを拾って、そのピンホールの中から撮影をしています。まあ、色が違うのは枯れた葉っぱや緑の葉っぱをいろいろ使って、都市の色、人の色というのを作品にしています。ということは、すみません、基本ピンホールカメラ。そうです。で、ピンホールカメラなんだけど、葉っぱと葉っぱの間のピンホールを使って、それをさらにピンホールカメラに撮ってるっていう。葉っぱと葉っぱを重ね合わせて、小さい穴だけを残して、カメラに押し付けて撮ったり、まあ、虫食いの穴を使って。通常は、あの黒い紙とか、あの銅板とか金属板とかで、遮光するところを、葉っぱで遮光というか塞いで、その隙間を、小さい穴を作っているっていうことですね。だから、あの結構そのピンホール現象っていうものの現象にあった、例えばアリストテレスが、あの葉っぱと葉っぱの間の木漏れ日から、日食をさ、観測したみたいな、そういうあの原理的なところを、想起させるような、構造を持った撮影方法っていうことですね。はい、いや、すごい面白いコンセプトで、なんかひょっとしたら山本先生とかがちょっと悔しがるんじゃないかって、ね、もうやってるのかもしれないけど、はい、なんでどうしても、日本の穴の形にかなり左右されるので、光の木漏れ日がその日本の穴になっているというものが、まあ、ありますので、まあ、実際に近くに見てもらえると、その辺は分かる。はい、で、カメラ自体はデジタルなんですよね。だから意外とこの絵の表象としてはすごいフィルムとかね、その何ですか、モアレとか、なんか現像村みたいなものを思わせるような表象なんだけど、でも実際はデジタルっていう、そこがやっぱそこも含めて面白いですね。監視カメラ、はい、見てる目が監視カメラ的な形になるんじゃないかということで、まあ、この下の動画なんですけど、はい、監視カメラのように、まあ、数秒で切り替わりながら撮影日時間っていうものを見て、なるほど、あ、それは、さっきおっしゃってた植物がは人間側をどう見てるのかっていう、まあ、ちょっと擬人化したこう例え
が、その監視カメラというかに来てるわけですよね。はい、なるほど。植物はそんなに見てる、どういう目で見てるんですよ。その辺のちょっとね、見立ても、まあ、特徴的だし、その植物にそういう人間的なっていうか動物的な資格があるのかっていうところもね含めて、面白い。まあもちろん何ですか、人間とは違う形でこう知覚してるのではないかっていう、ツッコミというかですね、疑念はありますけど、でもまあ作品としてはそういうね見立てでされてるっていうことですね。はい、今後、どう何か展開されるとかそういうご予定はありますか。はい、今これは基本適正露出で撮影してるんですけど、はい、植物っていうのの時間の概念っていうのが人間とは違うと思うので、うん、その辺の時間の概念っていうのをもう少しちょっと植物のことを勉強して、どういった露出が適正なのかっていうのをカメラを使って進める。ちょっとどうなるのか分かんないけど、面白いですね。私も正直今もどうなるか。なるほどね。なるほどね。なんかね、植物とほら話できるとかいう人もいるじゃないですか。あるいは声が聞こえるとかね。それはちょっとその人の信憑性によって変わってくるけど、でもその異種間のコミュニケーションみたいなものをこう思考するっていうのは、例えば最近の自然的実在論みたいな、動物と人間との関係とかですね、あるいは動物の権利とか、まあ、それ植物の権利とか川の権利とか、なんかそういうふうに広がっている人間以外のものの、権利とかなんですかね、存在の非対称性をこう埋めていくような何かっていう風な思想っていうものも含めて、面白いかなと思いますので、ぜひまた面白そうなものを 見せていただければと思います。ありがとうございました。じゃあちょっと他の作品もね見ながら、なんとなく勝手に写していいのかっていうのはありますが、オーナーはいいって言ってたんじゃないですか。それ聞いてるけど、撮影はいいけど動画で撮っていいのかっていう。OK ですか。ありがとうございます。じゃあオーナーの清水さんです。すいません。OK だと思います。堀井先生は映しちゃダメ。堀井先生はダメだ。逃げていきました。はい。ハイジギャラリーさんは、大阪にあるんですけど、今年の12月ですかね。12月までということで、これから、いくつか企画展をされて、残念ながら閉められるということですので、ぜひですね、皆さんもお越しになられると思います。じゃあこのチャンネルは、こういった形で展覧会をねたまたま今回送りましたけど、基本的には写真集とかを、紹介して、学生さんとかにですね授業ではお伝えできない、まあ、あんまりメジャーどころじゃないところ、そのマスコミとか、雑誌とかね、ウェブメディアとか、まあ、そういったところに取り上げられるものは別にこちらがやらなくても、伝わっていると思いますので、まあ、あんまり、こだわらずに、マイナーメジャーこだわらずに、僕がたまたまとかこれを自分は気に入ってますとかね、そういったことを恣意的にこうやっていければと、放送できればと思ってますので、また興味が湧いた方はご覧いただければと思います。じゃあ今日はありがとうございました。
ございました。